全部入れない方がいいかな。うん、パパの好きなあれ。俺甘い方好きなんだよ。甘い、うん、甘すぎるのがいいな。量とか量的にも多い。スマの量結構多い。うん、結構多い。うん。で、なぜビール？ビールない。うん。え、キラ？うん。これさつまいも。うん。これなんだろう。やっぱみょうがかな。うん。初めて。これ芋？これズッキーニっぽい。なんか大きい。あ、そっか、野菜天ぷらだから。うん、あ、これ玉ねぎかな。なんかこれわかんない。うん。でも珍しい、これみょうがって。パの量多いね。いいね。うん。うん。珍しい感じだね。うん。いい。これも確かに。これさえ人気が出そうか。うん。いいでしょ。うん。甘くなさ。うん、甘くない感じでしょ、つゆが。うまい。あ、ズッキーニが。はい、ズッキーニどうぞ。ズッキーニは絶対美味しいから。うん。うん。うん。でしょ？すごい天ぷらもパリパリしてるでしょ？うん。で、ピーマン。エビでっかい。ユリね。ユリかも。玉ねぎにしたらちょっと小さいかも。正解。絶対ユリね。めっちゃうまい。ユリ、うん、ねって高いからさ、うん、買わないのよ。まあ、まあね、家庭で買う。作ることあんまないですよ。甘いけど全然ない。ちょっとみょうが食べてみるわ。うん、これ絶対みょうがだと思うんだよね。めっちゃうまい。めっちゃうまい。うん、収まりきらない。あ、ね、あ、すごい美味しい。みんな食べた。じゃあ、いつもの得意のみんなと一緒に。でもさ、なんかみんなも、なかなか買わないからさ、うん、あれも高くなかったっけ、みんなも。お、うん、難しい。そばくり。そば、うん、これ俺も試したらダメ。え？やって。食べていいの？うん。これダメ。美味しすぎる。ね。ね。あ、すごい美味しい。へえ。これ。うん、ちょっと想像と違った、うん。いや、めっちゃうまい。うん、ね、これでもおにぎり食べたくない？うん。でもこれね、かけちゃうとね。これの味じゃないくて、これがうまい。いや、これかけてっていう推奨もあったけど、最後だね。そうだね、最後だね。ご飯の上にかけるのが一番うまそうだね。
パフェ食べたかった。パフェで1キロ太んねえで。でもパフェ食べたかったな。これね、結構ダクダクにかけてるので、強さがない、はい、うん、そば粉、さっき何だ、そばのそばふりかけガンガンつけるから、だしは完食。わかんないけど、うん、結構ちょうどよかった。俺はね、そこはダメで、そのまま入れる、意外とちょうどよかった、うん、あ、美味しいね、うん、さすがです。はい、つばき、足治った？うん、よかったね。あまり最近お前ら出てないから、最後ぐらい出しておこうかと思います。さあ行きましょうか。グッドボタンを押してください。次の動画を見てください。バイバイ。はい、こっち見るの最後。声が使った。ほら。デデン。